だらけの本にさえ真実を見つけられることがある。それはまさに万物の真実だろう。こうして直接対面し、君には手を挙げられないことが分かった。だがこれだけは知っておけ。君には大変失望した。君のお友達にも聞こえているかな。アトラスよ、私を殺しても私の町を奪うことはできない。私の強さは鋼と火にあらず。それは寄生虫には決して理解できない万物の真実。生き、そして死すとき、創造と破壊。我が子よ、ついてこい。最後にもう一つだけ話がある。なんだ、ダイヤが自爆装置を仕掛けただと。初期段階ビタチャンバー、クライアントはライアン・インダストリーズ。1段階目は完了。シンクレアとアレキサンダーが私に科学的根拠を説明してくれようとしたが、彼らのことは信じない。彼らはしきりにプラスミド再構成がどうだとか量子がどうだとか言っている。そうしているうちに死人が息を吹き返した。冗談ではない。もちろんライアンは自分の遺伝子に合わせてテストすることだけは許可するだろう。改良段階ロット111、私はスーチョン。クライアントはフォンテン未来技術者。乳児は1歳、体重 26.3kg。 今は19歳の健康体と同様の筋肉組織を持っている。まだ満足のいく結果ではないが、想定の範囲内だ。それは君のワンちゃんかい。とっても可愛いね。ありがとう、スーチョンパパ。そいつの首をへし折れ。なぜ？その子犬の首をへし折るんだ。え、嫌だよ。恐縮だが、その子犬の首をへし折れ。ごめんね。いい子だ。暗殺者は最後の防御を切り抜け、いよいよ私を殺しに来たようだな。結局のところ、人間と奴隷の違いとは何だ？金と権力か？いや、人間には選択することができるが、奴隷は従うのみだ。君は記憶があると思っているのだろう。農場、家族、飛行機、墜落事故、そして今。本当にその家族は存在していたのか？あの飛行機は墜落したのか？それともハイジャックにあったのか？強制着陸したのだ。いや、させられたのだ。人間以下の何者かによってだ。優しい主人の冷酷な命令があって、やっと動き出すことのできる徘徊者にな。殺しに来たのは人間か、それとも奴隷か。人間は選択し、奴隷は従うのみ。入るがいい。いや、待て。恐縮か。力のある言葉だな。聞き覚えがないか。恐縮だが、恐縮だけど、そこの恐縮だが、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 あいつをやってくれないか。もう終わらせよう。恐縮だ、座ってくれ。恐縮だ、立ってくれ。足、止まれ。回り、
人は選択し、奴隷は従うということだ。殺せ！人は選択できるが、奴隷は従うだけだ。Ha ha ha ha!